安心しな。痛いのほんの一瞬だが。伊賀の王源、あの切れ味は、あの者は一体何を用いておるのだ。おなごの黒髪を寄り合わせ、秘伝の獣油を塗り込んだ伊賀は夜叉丸必殺の国情にございます。しかしながら、潜じては意味がございません。無様だぜ、甲賀のおっさんよ。勝ち誇るは血と早いわ、エワカズ。甲賀団長、今のは何だ。単にござりますと。単とのこれは、夜叉丸の国情に単ごときで歯向かおうとは。おげんよ、侮るなかれ。甲賀万事谷衆、風町将軍の白炭は三河のごとし、粘りはその幾百倍よ。まだのバカ、これではあやとりごっこもできまい。んやろう。殺す、甲賀者。伊賀者と意気投合するとはの。バカ衆統領おげん、なんとまがまがしき者どもよ。初代半蔵はこやつらを闇に封じ、不戦の約定を定めたわけが飲み込めたわ。それにしても消せぬ、家康様はなぜこのような者どもをご覧になりたいなどと。